このブルーレイディスクにはアボカド好きでナルシシストのフィギュアスケーターをフィーチャーした。クイズノックで公開される動画、それはたくさんの人のたくさんの作業が積み重なって完成します。今日はその一部始終をお届けしましょう。ドキュメンタリーオブクイズノック、動画ができるまで。お疲れ様です。今週の会議もやっていくんですが、今日密着がついてます。社内密着ね。社内密着です。信用なんだぞ。そうだね。週に一度行われる企画ミーティング、企画プランナーがそれぞれ持ち寄った企画の中から採用するものを決めていきます。二進数、これはクイズの中の数字を、まあ、二進数に変換したっていうやつですね。まあ、たまにある普通のクイズを、まあ、何らかかまして一回変換して、出すっていうタイプの、シリーズなのかなと思うんだけど、これはボツで、いこうと思います。理由としては、二進数一本で行くのが結構厳しいなって感じで、一般に興味のある人の多いテーマだったらいいんだけど、ちょっとジャンルを絞りすぎている、二進数って面白そうだなって思う人っていうのは結構パーセントで言うと少ないなと思っていて、これだけで企画っていうのはちょっと無理かなって感じです。解き方とかも大体同じになっちゃうから、バリエーションも作れなそうだし、ちょっとサムネも微妙いかな。わかりました。ありがとうございます。基本的には面白さを見てて、パッと見面白そうなんだけど、1問目2問目は面白いけど、3問目4問目あれこれ同じことやってないみたいな感じで、だんだん盛り上がらなくなっていくっていうこととかがあり得るから、そうなっちゃうよこの企画はみたいなのは指摘すること多いかな。企画作家は多分、10人以上はいて、それだけじゃなくてね、編集の人とかいろいろいっぱいいるんだけど、クイズノックって実はすごい人数が多くて、出演してるのは結構氷山の一角で、出演してる人だけが企画作ってるわけじゃなくて、そういう意味では結構他の YouTuber さんとは違うかもしれない。どっちかというとテレビ番組に近いかな。一人一人この、これはボツでこれはボツでってこう一言で言っちゃう方が正直早いし、こっちとしても楽なんだけど、そうしないのはその子が今後成長してほしいから。でそうするとその子も、より面白い企画作れるようになるし、クイズノックもどんどん面白いもの作れるようになるしっていうことで、ウィンウィンだから、成長してもらうとウィンウィンだからってことで、なんでボツになるのかっていうのを、なんか面白くないからっていうんじゃなくって、なるべく言語にして伝えるようにしてますね。でこれ説明してもらって、はい、じゃあいきます。文章の間違いの字、誤字を指摘するっていうものをやろうかなと思っていて、試験とかで出やすい形式なんですけど、まだやったことがないなっていうのと、こういうところに注目するといいよねみたいな、こう植物的な学びも入るんじゃないかなっていうことで、これが漢検の過去問なんですけれども、はいはいはい、例えば1番は四股の鼓って字が呼ぶだと思うんですね。みたいな感じのをもうちょっととっつきやすい。準一級ってこんなまずいんだ。はい、はい、これは採用にしましょう。そんなに単調な動画にはならずに済むような気がする、なんかどうにかはなる、じゃあ採用で作文待ちでお願いします。誤字を訂正するっていう動画を撮りたくて、それにも作文をお願いしたいですと、めちゃくちゃこうファニーというよりはインタレスティングで、なんならすぐテストに役立つ形してていいなと思ってて、間違いやすいものがあるとよくって、こう注意力が必要なものがあるとよくってみたいな感じで、結構面白いことできるんじゃないかなと思っていて、あくまで現代文、日本語に焦点を当てた企画っていうイメージで大丈夫ですか？そうですね、この動画を見ることによってそういう勉強ができるなっていう感じで思ってほしくって、なんか見た問題全部で勉強になったらいいなと思ってる。なるほど。
結構単語まとまってきてる。多分70個とかですね。間違えやすいような言葉とか集めて、どんなパターンがあるのかなみたいなのをまとめて、集めたやつがどれに当てはまるかなみたいなのを分類してって、足りなそうなところを今ちょっと探してるっていう形ですね。なんか例えば柿とコケラってすごい形が似てるんで、間違えとしてじゃなくても、まあ、出すだけで解く人たちは柿かコケラか間違えやすいよなみたいな思考が一個入ると思うんで、間違いじゃなくてもノイズになるし、間違いでも見分けられるかっていうところがポイントになるかなっていうのは思って、ちょっと出したいなっていうのは個人的に思ってます。マジでいつも通りそういつも通りだったら僕はあれいいじゃんいつも通りすぎない、いつも通り企画や問題制作を担当している直井の同期ノブ、問題の幅を広げるため相談役としてアイデア出しを行います。英語とか、そう英語をね入れたいんだよね、スペルミスしがち。だからその時制系はまあよく間違えやすいよね、そのなるほど、入れやすい気がする。大文字小文字結構なんか会社名とかもこだわりがあるパターンあるから、ウィズノックの最初の K が小文字になってるとかね、はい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 、あるね。あとあれじゃないんだから、まあうちだったらやっぱ回答と回答の違いとか、まあ、それが一番やりがちだよね、聞く聞くの違いとかはさ結構こだわって書いてるよね。質問をするという意味の聞くはうちの動画では言弁の方に統一されているっていうね、尋ねるみたいな意味があるのは、まあ、そっちの方が意味合い的に強いからそっちに統一しようねみたいなのあるから、それはね、まあ、みんな知ってるからうちの会社の人いや出しづらいけど、それで伊沢さんが間違ったら嫌だね確かにそれはそうだよ、そういうのはあるね。2018年の11月ですね、僕が大学1年の頃の秋から編集としてクイズノックの仕事に携わるようになったっていう形ですね。2年経ったぐらい、2020年の夏ぐらいに企画やりたい人いたら、名乗り出てくださいみたいな形でやりたいですって僕も手挙げて、でそこから、企画とか作文とかにもやるようになってったっていう形です、ね。正直ちょっと難しいなと思ったっていうのがあって、ベースが学びが多めの動画っていうことになるんで、ファニーな面白さじゃなくてそのインタレスティングな面白さをちゃんと用意してねっていう、まあ、そこはちょっとハードル自分の中では高いかなみたいな風に思って、砕けた感じの問題を作る企画よりはちょっと難しめかなという風には思いました。まあ、企画自体は結構シンプルめで完成されてるので、まあ、そこの趣旨からいかにずれずにやるのかがポイントかなというふうに思ってます。6問ですね、形にして問題の形式にちゃんと落とし込んだっていう形です。長期間の価格競争が社員定期にわたって続き業は閉止。1問目はいい感じ、いい感じだと思うというか、こう来そうなところに来る感じがして、2番をちょっと長くしたくて、1問目の間違いが終盤に来てるから2問とも終盤になるとパターン読まれちゃいそうな気がするから、なんか間一髪のところで間一髪のところで助かりみたいな感じで、あと10文字くらいいけると嬉しいっていう感じです。3問目もシンプルに長くして欲しい、パッと見ギョッとするくらいでいいかなと思っていて、まあ100くらいいけたら、150くらいの目安ですかね。4問目がいかついじゃない、はい、いかつくて一個一個見ていかなきゃいけない割には、ソフという単語は多分絶対知ってるはずなので、ああなんか一応11行目かこういう間違い方できるよなという、老体に鞭打つって言わない？それがなんか間違いっぽくて、うん、調べてる時に知ったので、
結構衝撃で、これがポイントかなとは思ってます。老体に鞭を打つで出題して、いやこれは老骨でしょ、あそっか老骨か、老骨は聞いたことがあるけどっていうくらいでいいと思うんだよね。シンプルでいいです、うん、シンプルでいいかな。6問目どうしましょうね。ちょっとずつ流れるイメージ。そうですね、1行ずつ、これの1行ずつか、まあ自分ずつか、まあ1行ずつかなとは思ってます。およりですから、もう何が間違ってるかが分かんねんだよな。ルーやりすぎですかね。全員が気づくやつ入れた方がいいっていうところだったので、うん、まあこれぐらいあからさまでもいいのかなと思ったんですけど。ああ、なんか道で困っている入りとかじゃない？ああ、ニュー。それか。初めてと多少と笑顔はいい問題。一周で全部書いて発表して、ここ合ってる間違ってるをやって、うん、それだとなんかそのバカみたいなミス、なんか中盤に、いや最初でいいの、中盤の方がいいかもしれないね。お困りですか、なんか困りですかになってみたいな。あ、それぐらいだ、確かに取り付く鳥じゃない。それで確かに島が間違いだと思って暇って書いちゃう人がいても、それはそれでおもろいかな。そっか、これ暇と間違えるやつか。え、そうです。暇に似た字にしとくとか。エビ？あ、いや、ピセッと違うな。虫がって言うわけない。具体物で出るとおもろいよね。エビかもしれない。取り付くエビにしますか。がいいと思います。はい、わかりました。じゃあ問題直すのと、そのルールの記入みたいなところもやって、あ、いいですか。持ってきます。はい。ありがとうございます。その後も企画者と問題制作者が会議を重ね、問題の精度を上げていきます。直井くんの作文はとても信頼していまして。センスがいいですよね。こうやらかしかねないところをうまくついてるなっていうのが。貨幣とかもう これじゃん。正解。例題として機能すれば嬉しいですね。これはね、正解の作文なんです。動画でこの問題が出てきた時に、ある程度想像がついてそれが適切であるっていう感じなんですね。鶴崎が汚い字で正解して、菅井さんがわーっってなって、鶴崎が、いやこれ間違いやすいですから、みんな気をつけた方がいいですよ本当にって言って、こう菅井さんがそれに同意するみたいな絵が見えますよね。こうどこが学びになるかっていうのも分かりやすいので、1問目がこう展開見えやすいと、こう2問目作りやすいってなってくるので、これは正解だと思ってます。全員いることになっていて、そばが迷いでしょ。一発ですか。あ、お疲れ様です。お疲れ様です。はい、進捗があったと伺ってきたんですけど。はい。作文が一旦終わりまして、これから作った人と違う人が、裏取りといいまして、クイズの問題文が正しいかどうかというのをチェックするという段階に入ります。はい、まあ、一応形としてはできていて、まあ、正しいかどうか分かんないのでチェックしましょうという段階ですね。感触的には結構いい感じになりそうですか。はい、そうですね、めちゃくちゃ大ヒットする感じではないんですけれども、クイズノックを、継続的に見てくださっている方が、ちゃんと学びになって、バトルもできて楽しいということで、まあサクって感じじゃないですかね。こういうのがないとやっぱりクイズノックじゃないよねっていうところの打ち出しコンテンツかなと思ってます。すいません、めっちゃ長いことかかっ
やってるぐらいだったとか。うん、結構大変でした、なんか思ったより。基本的にはその貼ってもらってる出典とその問題の部分とをまあ照らし合わせて間違ったこと言ってないかなっていうことをまあ調べています。ただ、その貼ってくれてるサイトとかもしくはこの本を確認しましたっていうのをそのサイトが、まあ、あの信用に足るものなのかとかは、まあ、一応気をつけていたり、見てて怪しいかもと思ったら、まあ、別のサイトにも同じこと載ってないかとかっていうのを調べて、このサイト単独だとちょっとどうか分かんないけど、まあ、他にもいろいろ同じこと言ってるから本当だろうと判断するみたいなことを、まあやっていますね。それに加えてこう自然な言い方をしてるかみたいなのは、まあ、その都度検索してこう用例とかがどれぐらい出てくるかとかを調べて、嘘はついてないけど分かりづらいみたいなことがないように、ミスリードをさせてしまうようなところとかは、まあ、なるべくあのなくせるようにみたいなことを思っています。例えばその今年万寿を迎える曽祖父はっていう文章があって、万寿っていうのは81歳のことなんですけど、81歳で曽祖父ひ孫がいて、でそのひ孫がなんか難しい文章を言ってるみたいなのってなんか若すぎたりしないかなと思って考えて、まあでも母20歳祖母40歳曽祖父、まあ60歳ってなって、まあ、21歳になったらそうなるから、まあ、まあまあ結構若いなと思ったけど、まあ若すぎることもないか、みたいな。まあ、一方で、その、慣用句の老骨に鞭打つの、その老骨の部分を老体に変えてあるっていう問題で、老骨に鞭打つっていうのは、お年を召した方が自分のことをへりくだっていう表現で、で、この問題の文章は、なんか、曽祖父が、老骨に鞭打ってっていう、自分がいて、それのその曽祖父がいてっていう、まあ完全に他人に対して言ってるから、まあそもそもその曽祖父に対して老骨に鞭打つっていうのは間違ってるみたいな、まあ間違ってるまでいかなくても、まあちょっとあんまり適切じゃないみたいな話になるなと、別のものに変えてもいいかもみたいな、そういうようなことがまあありましたので、まあその点はちょっと確認して、なのでちょっとまだこのままでは撮影できないなと。そういう風になりました。その他にも森が指摘したのは6箇所、不備がなくなるまで指摘箇所を修正し問題文を完成させていきます。す、山、川、川村、モン、モンちゃん、はい、さて今週の日経平均株価は、トップテビビックにおける、はい、いくよその5秒前4 3、はい、でも基礎研修のイザです。モンです。ナイスガイスガイです。ヤマトです。文章間違っちゃったー、よくないピーンどこを直したらいいか分かんないので、うん、今回は指摘してもらいます。あー、なるほどね。いや、漢字検定かよ一問目、問題はこちら。てん。熾烈を極める価格競争が四半世紀に続き、企業は疲弊しきっている。あー。間違ってるところを書いてください。わかったら、はい、疲弊の兵が違います、これ。はい、正解。もう絶対そこなのに訂正先がわか
かんないってむずい感じだろこれは。やったー。なにこれ、下が下がそう弊害の弊だ。はい、あはいはいはい。価格競争のとことかは、まあ大丈夫か、みたいだけど、渡ってとかですよね。そうね。いや、価格競争もこれ、シュタッケルベルク競争なのかとか思います。シュタッケルベルク競争は価格競争があんま出てこない競争なのよ。懐かしいな。何それ。経済学部すぎる。俺の両脇が経済学部すぎると話題に。そう。そうああ、今これはい、正解よっしゃー保証の賞はい、正解あー早いどこにある？どこ？あー、うん、下から読んでたよ、マジで。うわー、かなり上手じゃん。はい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 。僕まだ何も書いてないんです。誤差ゼロ。誤差ゼロで。まっさら。さあ、では続いての問題参りましょう。問題は、こちら。てん。今年万事を迎える小生は来賓を供すため、老体に夢中し、柿、ぶどう、いちごを収穫した。いちごって言うんですか、あれ、本当に。うん。はい、来賓の品はこっち。違います。まあそういうことだよね。そうか、そういうのもないんだもんね。小生はこっち。違います。さあさあ、もう数打つ方に行くの俺は。今年万事を。これむずいね、ちょっと待って。どういうことだ。話が変わってきてるぞ、これ。なんかさ、老体に打ち打ち、柿、ぶどう、ええ、もうわかんないよ。ちょ待って、合ってんのか、それって。むち打つ。打つ、打つ、むち打つ。他になくないか。あ、ぶどうの部はね、あの、真ん中の部分やっぱ、ほっていう字だからさ。うん、僕のほ。なんかもう分かんない。どんどん。だから、ぶどうの部は逆に書けないから、もうちょっと精査できないわけ。来賓の品も合ってると思うけどな。まあ多分、一文字変えると、いい感じになるんですよ。ああ。漢字を。そう。いやさっきまでは変換ミスってたんだけど、なんか変換とかじゃない。変換とかじゃない。普通にミスってるっぽいんだよね。今年。どの辺が怪しいですか。来賓の日。うん。いや、合ってるでしょ、来賓は。老体、老体。え？嘘だ、ね。嘘。マジかよ。なんかこのどこが違う。やっぱ匂いだけはするんだけどな。老体が違う。匂いだけはするんだけどな。マジで。オイルって違ってる。崩壊してきた。嘘何？オイルって違ってるの？ええ？ちょっと老体怪しい。怪しいんだよな。え？老体にムチ打ちっては日本語では言いませんよってことを言いたいわけでしょ。ああそうかそうか。そうかもしれない。老人にムチ打ち。それはさ、ダメじゃない。自分になる。老子。老子。ローコローコロなんでローコロなわけねえだろ。ローコーガサータナ違うよ。あーこー老骨にムチ打ち。あーそれだ。すごい。でかい。あーそれだそれだ。なんかある気がするわ。老体にムチ打つというのはね、まあ、慣用的にちょっと誤用として広まってますけど、正しい表現、辞書的な表現では老骨にムチ打つと。ということでね、今日は誤字訂正やってきましたけれども、はい、これ構成構演をするときはまずね、誤字だけチェックする時間とかを作るといいなということがより分かりました今回ね、はい、ということでチャンネル登録、高評価、質問、コメント、サンチャンネル、楽しくさよなら。はいはい、おーい、ろうこつか、まあ、言われたらそうだな。老高まで言われてやっと悔しいな。やっと熟語が。じゃあサムネを撮りましょう。はーい、ご時訂正サムネです。じゃあ溶けますの顔をお願いします。溶けます、溶けます、私溶けますけど、そう分かります。考えてる顔お願いします。2パターンくらい好きにやってください。肋骨にムチ打つか。はい、じゃあお願いします。お願いします。お疲れ様でした。お疲れ様です。実際どうでした？なんか予定通りみたいな感じ。肋骨の問題が結構難しくなっちゃったなと思っていて、間一髪みたいな感じのよくある間違いだとこうみんな
わかるので間違い探しみたいな見つけ選手権になっちゃうんですけれども、結構上の方を持ってきたら、あんまりそこに注目してもらえなかったなという印象があって、ちょっとここは作文の、配合間違ったかな正直と思ってるんます。結構ギリギリまでヒントを出してもらいました。中山本と文章で会話をしてたんですけれども、うまく通ってよかったですね。僕の仕事は結構ここで終わりなので、あとは編集の方にお任せします。よろしくお願いします。収録時間総尺は53分とかでした。今はまだ18分半なので、多分、4分の1ぐらいはまだ削るかなっていう感じです。もっとスクリさせたい感じですかね。なんかサクサクと見れる動画にできたらいいなと思ってます。面白い雑談してくれてるんですけど、動画としては早く次のひらめきのステップに進めたいので、もう泣きながらカットするしかないっていう思いをしながらカットします。次にやる作業は本当にもう細かい演出を全て入れる作業ですかね。具体的に言うとテロップを入れたり BGM 入れたり SE を入れたり画角を調整したりする作業です。川村さんと話しながらどういうふうにやっていくみたいなのがあるということ？なんか直接そういうやり取りは特になくて、ただ本当に収録の後にもらう収録フィードバックの映像を見て優先順位を決めて残したりカットしたりしてます。はい、ご実定性のフィードバックです。間一髪みたいな慣用句は伊沢が、言葉の意味を説明しているのでうまくポジテロップで行ってください。はい、あと山本が結構エクスキューズというか、はい、こういうのはご当としませんよ入れてくれてるんで、そういうところは残すのが良いかなと思います。はい、お願いします。4問目は、かなり時間がかかって結構ヒント出したんですけれども、その前に菅井さんのロータイニング中は間違ってないよなみたいなこととかを拾ってくると使えるかなと思っていて、結構ヒント出した上で最後に分かった時の分かった盛り上がりがめちゃくちゃあるので、そこで盛り上げてくれればいいなと思います。ヒント出して答えてるんであんまりシンキングタイムが長かったものを実際に数値として出すよりは結構かかっちゃったなくらいのイメージでいいかなと思ってます。大喜利してます。あ、一応老体に鞭打つがもう完全に NG とは、まあ、言い切るのはちょっと怖いなと思うので、その後に僕が言ってる辞書には載ってないみたいなくだりはしっかり残しておくといいかなと思います。お願いします。あと老体に鞭打つ間違ってないからなって言ったら、山本さんが変な顔多分してると思うんで、視界カメラもそこ覗き気味ながら使っていただけるといいかなと思います。はい、じゃあお願いします。お願いします。以上。フィードバック動画で言ってくれてることを元に、そういう話はここにつながるからここをちゃんと残しておくとか、この話は伏線になるから最初から置いておくとか、流れを作ったり編集したりしてます。基本的に一人というか、そうです。編集という作業は本当にカット割りから演出まで、ほとんど編集者が一人で行っています。企画が撮影されてから動画が出来上がるまで、編集者が一人で編集作業を重ねていきます。一個見てほしいんだけど、なんか素直な感想が欲しい。ちゃんと漏れてるからやるね。最終問題残しまして0点2点3点おいおい、トナ大逆転チャンスイエーイ。ということでっていうのがいいじゃんいいじゃんいいじゃん、いいのいいかな、いいじゃん。もう一人がなんかめっちゃイエーってなってる中、二人がただ見てるっていうのがこれだけで伝わるかなっていう、伝わるっていうか面白みが伝わるかな。確かに確かに確かに。
逆にさ、ここまでモン一人ソロは無理かな。あー、はいはいはい、モンソロでこっからこの二人が出てくるみたいな。はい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 。そしたら前のシーンもうちょっとだけ小さめにして、このシーンこれぐらいのサイズにしたら、あ、そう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 。大逆転じゃー。この大逆転でドゥンドゥンドゥンって言ってもいいんじゃない、カメラが。なるほどね。一個ずつズームするのも面白いんじゃない。はいはいはい。じゃあ一回これちょっと一番テクニック調整するとして、うん、うん、おー、いい、いいんじゃない。さすがや。大逆転じゃーん、イエーイ。いや、いいな。ああ、いいじゃん。これいいね。ありがとう。助かった。いいと思う、いいと思う。門の良さ出てるな。うん、これでバージョン1は終わりました。お疲れ様です。ありがとうございます。いや、面白くできたかなと私は思ってます。シンプルな企画とはいえ、その演者のパフォーマンスがすごい、なんかその所々にめちゃくちゃ大きいリアクションとか、あの盛り上げてくれてるところとかも結構あったので、最大限面白くするためにいろいろ演出は工夫したかなと思います。4問目はとりあえずめっちゃ頑張って短くはしました。メンバー3人があのどうしても答えにたどり着かない中、山本さん の, あの老体の体はまず体じゃなくて子で始まる何かの文字であるところのヒントの出し方を、山本さんが典型、何かしらの典型を受けてるっていう風にちょっとここら辺は工夫してみました。V1 って言ってると思うんですけど、はい、これで終わりじゃないってことですか。そうです、 V1 はただ編集者がこれで編集終わりですと思ったもので、これからは構成校閲などのみんなにチェックしてもらって、誤字脱字をチェックしたり、あの発言のファクトチェックだったりを見てもらいます。構成校閲が来ないことってあります？そもそもない。本当に一つの動画自分でバー1これで終わりですって何回見返しても必ず気づかなかったミスがあります。クイズとかあるいは動画の中に出てくる日本語とか、絶対自分より詳しい皆さんがいて、私はこれでいいと思ったとしても、もっといい表示方法だったり漢字の表示の仕方とかはあるはずなので、それも含めてあのチェックの皆さんに見てもらって、それを指摘してもらって修正していく予定です。もっとこの動画を良くしていくために力を借りたいなと思ってます。基本的な心構えとして、これはアルバイトの人たちとかにも伝えていることなんですけれども、間違っている可能性のあるものは全てチェックしてくださいというように伝えてて、自分でもまあそういう仕事だなと思ってます。間違っている部分がまあ何らかの形であると、それを見る人とかあるいはまあ出す自分たちにとってもまあ良いものにならないというまあことがあって、その品質を保証する仕事として悪いものにならないようにこう下支えをするみたいな、そういうイメージの仕事です。まず何が気になったかという話ですが、触りの方の保証とこっちの明石の方の保証の2つがあるけれども、こっちやったら社会保障やったり安全保障する、こっちやったら保証人や保証金といったときにまあ使う、まあ、そういうふうに使い分けがある、見たときにそう思うと思うんですが、まあ、この例のところのこの安全を保証するというのが
本当にこっちだけでしか書かないんだろうかというのが結構気になって、これはどちらも新聞における用語の使い方のハンドブックですけれども、まあ、ある程度使い分けが分かるだろうと思って、まあ、とりあえずたくさん見るに越したことはないので、とりあえず2つで、これに加えて毎日言葉プラスっていう毎日新聞の校閲の方がやっているサイトにも、まあ、同じ安全の保障という時にどっちを使うのが良いか、あるいはどう使い分けるかっていうことを書いていて、まあ、文脈によって、まあ、どちらも使い分けられるし、まあ、意味的にも重なる部分があるという、大体そのようなことを言っていて、で、こちらの幼児用語集にも、証の方の保証で、身の安全を保証すると書いている部分があって、こっちの保証だと、まあ、集団安全保証という時の安全保証で、まあ、こちらの文字を使っているということで、まあ、安全に対してどちらも使うことができて、それは、まあ、こちらでも、大体似たようなことが確認できたんですけれども、安全という文脈は、さらに細かく文脈を確認しないと、まあ、どっちを使うっていうことは言えないんじゃないかという、結構時間をかけて確認して、まあ、結果的には、この安全を保障するっていう例を、言論の自由を保障するというのに書き換えてもらったという、まあ、大体そのようなことをしていました。やっぱり、企画であったり、まあ、動画に出てる人たちであったり、まあ、あるいは動画を編集している人であったりっていうのは、やっぱりこう、面白い動画、分かりやすいものを伝わる動画にしたいと思って、まあ、こういろんな努力をしていて、その上で、こう、まあ、一歩引いた目線、まあ、ちょっと、どちらかというと、視聴者さんの方に近い視点で動画を見ているのが校閲で、まあ、その立場があるから、こう、初めて気づけることもある。とは思うんですね。動画編集者は校閲や企画の担当者、他の編集者にチェックを依頼し、動画がより良いものになるまで修正していきます。そしてこの人にもチェックを依頼していました。失礼します。お疲れ様です。じゃあこっちかな。オッケーです。やるか。お願いします。マジでやばい。いやおもろいよ。本当ですか。良かったです。肋骨のところもおもろかった。ああ、よかったです。あれは山本さんのナイス演者力でした。ヒントがね、あのね、結構少ない。めっちゃ少ない。ああ、よかったです。11個。おお、なるほど。よかったです。最初は、アバン。はいはいはい。まあ、ちょっと文字多いなと思って、これ問題文なくてもいいんじゃないかなと思ったんだよね。ああ、問題文ないと、なんだろう、何してるかが分からなくなるんじゃないかっていう心配が最初ちょっとあったので入れてるってだけです。消してみていく。はい。まあ確かに何してもいいんじゃないか。うん、こっちの方がいいよ。了解です。うん、全然問題文がその見切れないから。それ確かに、なるほど、理解です。ルール説明とかを見たくて。大丈夫ですね。正しい文字を書いて、これがどこが間違ってますって言ってほしい。なるほど。言ってることとテロップが違いすぎて分かりづらくないかっていうところ。なるほど。だから極限まで、はいはいはい、言ってることに近づけて、でもあの言ってない部分を補足できてるみたいなのがまあ理想だ。なるほど、はい。口頭で伝えるとかは、はいはいはい、ここで言う必要があんまないかな。回答者には伝えておかなきゃいけないんだけど、視聴者さんにとっては別に必要なくて、あ、まあ、確かに。なるほど。どこが間違っているか、ああ、お答えかを指摘ぐらいかな。一回ちょっと探してみて。了解です。おお、すごい。というようにですね、正しい文字を書いて、これがどこが間違ってますって言ってほしい。なるほど。例題だったら見やすくなる。確かに。
3分5秒。極めて差し迫っていることの例えが全部ひらがなでちょっと読みづらいから、差し迫っている感じにしようかな。マジでこれはまだまだまだです。頑張ります。いやもうなんとなくよ。なんとなく。漢字連続だったらひらがなにする。ひらがな連続だったら漢字にする。確かに。で、これ最後なんだけど、ちょっとむずくて、11分9秒。ここが菅井さんが書いてる字が暇じゃないんだよね。暇っていう字が間違えてるんだよ。え、お、わかる。ルマタになってるじゃん。本当だ。これがね難しいんだよね。なるほど。だからこのままにしとくと、はい、結構菅井さんが暇って書いちゃったって言い切ってるから、うん、この字が暇だって言っちゃうのはあんま良くないんだけど、はい、と言ってなんかあんま訂正入れるのも野暮なんだよね。取り付く暇がないだと思って暇でも暇が虫編だったので取り付くエビがないんだよ。うわ、じゃあ俺はその御用の方にさらに誘導されてしまったんで。むちゃくちゃ難しいんだけど。むちゃくちゃ難しいんだけど。うわ、これどうしたらいいんだろうな。静止画入れて、うん、菅谷さんをモノクロにして、あの、なんなら暇も間違ってますとかみたいないじるのはどうですか。ああ、まあそうかもね。なるほど、やってみます。いいか。ちなみにさ、最後山本の解説の時に一個一個全部言ってないのかな。あったかもしれないです、うん、あったかもしれないです。探してみたらあったかも。来たね、決まったね。目を確実にするわ。俺の頭の中にピロピロあるじゃん。脳内がピロピロに任せろよ。初めて取り付くエビもない内容を先に使ったんです。この始めは何をスタートするか。しかも俺これなんだろう、字間違ってるの。これ馬高いじゃん。おー、言ってる。うわあったのか。あったのか。なるほど。しかも俺これなんだろう、字間違ってるの。これ馬高いじゃん。ああ、エビのね。まあ、どっちみち違うんだよね。うわあ、なるほどね。いや、確かにここ大事だった。地味にラッキーなんだよね、その。確かに。ルマタというパーツであるという学びが間違えたことによって足されてるっていう。おお、うん。ああ、めっちゃいいね。まず丸ルマタって書いてくれればいけるかな。了解です。よかったです。ありがとうございます。うん、いやー、よかった。あぶねえ。いろいろとあぶねえ。福田さんが動画を見てるのはどういうポジションでチェックをしてる感じなんですか。ね、役職はないんだよね。まあ強いて言うならチャンネルプロデューサー。むっちゃみんなのこと信頼してるし、任せても十分のクオリティの動画が出るとは思ってるんだけど、まあ、やっぱり全く知らないまま動画が出るっていうのはちょっと違うのかなと。プロデューサーとしてはやっぱチェックはしておきたいし、無限に時間があったらやっぱり全部見たい。基本的には面白そうなやつはそのより面白くしてクイズノックの代表する動画にしたいからチェックしたいし、その不安だっていうやつは俺が見たらこうやったら面白くできるって解決策が出せるかもしれないから見たいしっていうことで、結局全部見たいっていうのはまああるんだけど、その中で言うとやっぱり限られた時間の中で、どれか見てどれか見ないやつ作んなきゃいけないってなった時は、やっぱり収録の時にいたものっていうのはその場で今の問題文全文読むのちょっとやってなかったからやってとか、まあ、そういう細かい指示出しを収録しながらできてるからまだ安心感があって、収録立ち会ってないやつの方が優先度高くて見てるかな、うん、今回そのドキュメンタリーを撮るって聞いた時に、福田さんがドキュメンタリーを撮りたいと言って始まったっていうふうに聞いたんですけど、なんで福田さんはドキュメンタリーを撮りたいなと思ったんですか。これは、まあ、やっぱ一個は普段動画ただ見てるだけだったら気づかないかもしれないけど、すごいいっぱい頑張ってくれてる子たちがいるんだっていうのがまあ伝えたかった。例えばその校閲とかだったら一個一個全部調べてるんだけど、この言葉調べましたってどこにも書いてないから調べたかどうかなんて分かんないし、間違ったことを言ってるシーンがあってそれをカットしてたらそのシーンは流れないわけだから、
その人の仕事っていうのはやっぱ知りようがないことになっちゃって、そのもしかしたらそれはすごいナイス光悦、ものすごい頑張ってよく見つけたね、そこすごいねっていうところかもしれないけど、それが、まあ、世に出ないっていうのはちょっと、まあ、かわいそうだしもったいないなっていう気持ちがあって、それをなんとかしてあのお届けしたいなと、知ってほしいなと、思ってたのが一つ。もちろん皆さんにはただただ楽しんで動画を見てもらったらいいんだけど、その陰にたくさんの人が支えてくれててできてるんだよっていうのを、まあ、たまに思い出してほしい。まあ、もちろん人間がやってる話だからそれでも間違いは出ちゃうんだけど、正しい確率はまあめちゃくちゃ高いと思うから、その辺のネットの情報と比べると、まあ、そこを安心してクイズノック見ていいんだなっていう気持ちになってほしいなと。そこが、ああそうなんだっていうのがまあ伝わったらいいかなっていうのが一番ですかね。クイズノックの最初の方は福田さんが企画して撮影編集をしてたんですか。そう、全部一人でやってたわけじゃないけど、例えばなんか伊沢企画ないとか言って聞いたりとかはまああったけど、基本的にはメインで企画立ててるのは僕がやって、みんなのスマホとかをまあちょっと設定変えたりとかしてセッティングして、でまあ MC も自分でやって編集もまあやってって感じだとね。やっていく中で企画思いつくとか、編集やるとかは途中でどうしても時間がないから、あの人新しい人入れないとダメだねっていうことで企画の人入れるとか、編集できる人入れるみたいなことをやってって増えていったし、あとその構成とか光悦っていうのはもともとはなくって、今思えば結構適当に作っていたから、いろいろやっていく中で、わ、これ重大なミスだよねみたいな、こういうのってもう今後一件も起こんないようにした方がいいよね、そのためにはどうしたらいいんだろうかってことを考えた時に、それを確認する専門の人がいないとやっぱ無理だねっていう結論になって、そういうポストを作ったって感じかな。最初の方はとりあえず友達を誘うしかまあなかった僕が伊沢に誘われたのもまあ友達だからだし、うん、まあ、とにかく友達友達で見つけていくしかなくって、今は全然違うところからポンってこう来てもらえることもあって、それはそれでまあ今思えばまあすごい良かった。全然違うあの環境の人が入ってくれるとまた新しい視点が増えるから、どんどんできること増えてみたいな感じで、うん、今動画を作るチーム、福田さん的にはどうですか、どういうチームか、どういうチームか、チームですか、今どういうチームかな。俺が高校生の時に、中学生の時だな、高校生クイズを見てクイズってかっこいいって思った時のこの気持ちをずーっと今まで持ち続けてて、俺は15年間で、それに共鳴してくれる人たちが集まってるから、そこにほとんどブレがない。一人一人できるスキルは違うし発想も違うんだけど、でも芯となっている部分、うん、学びって大事だよねとか、クイズが強いってすごいねとか、みんなが知らないことを知ってるってめっちゃかっこいいねとか、まあ、そういうものは多分みんな共通してるんだよね。それぞれみんなが大事に思っていることっていうのが似てるから、これだけの人数いてもあのみんな同じ方向を向いてあの動画を作るという一つの目的、そのミッションが遂行されているのかなと自分で考えて動いてくれてるんだけど、でも最終的に全体で見るとみんな同じ方向に進んでるっていうのかな、そういうめっちゃ大きい一枚岩になれてるなっていう感じがしてます。
これで公開予約の作業は終わりました。明日プレミア公開です。残りは明日みんなで一緒に見るのみです。ご指摘してるじゃなくてただの指摘。名古屋がどんどん面白い問題にしてるかだけかもしれない。めっちゃ緊張するな。めっちゃ怖いな。はい、どうも、ゲソゲソゲソです。ボンです。ナイスガスガイです。ヤマトです。どうでしょう、間違えちゃった。キー騎兵の兵が違います、これ。はい、正解だ。絶対そこなのに、先生先が分かんないって。薄い感じだろ、これは。ヌサになってる、ヌサ。ヌサをとりあえず、タブケアは。スガイさん、よく言えない。よっしゃ、じゃあ、あれ、読みづらい。読みづらい。読みづらい。胴体、胴体その方向でいい。匂いだけは覚えてるけどなぁ。絶対なんか言って。もうちょっと老骨に夢中心。あぁ、それだぁ。でかい。逆転したいですか。大逆転チャンス。最終問題は人初めて島生きる見たことで伊沢さん出ます。ありがとうございました。チャンネル登録高評価、通知の方もよろしくお願いします。いやーよかったな。毎回なんかちょっとそわそわするからちょっと安心したね。あのプレミア公開だとチャットも見えるし、まあ、コメントも見て、特にここ見てほしいなみたいなシーンはコメントいっぱい流れてたし、とまあみんなの感想とか見て、あ、まあ面白い動画になってたみたいでよかったと思って。やっぱり最終問題、伊沢さんが綺麗に全部正解してくれたり、菅井さんが仕掛けたトラップにしっかり引っかかってくれたりとかしたんで、そこ、結構綺麗に決まってよかったなと思ってます。毎回そうなんですけど、まあ自分が想像してたより面白い動画になったかなと思ってます。よかったですね。出たということはあんまりこう目に見えたミスがなかったということなので、うちに帰って、もう一回コメント欄を見返すとか、新しく動画につけてくださったコメントを見て、嬉しいと思うと同時に、ほどのミスがあったら教えていただけるのでね、それ見て何事もなければもう一安心という感じです。自分ここ頑張ったなと思ったところが、チャット欄でもそこ編集好きとかみたいな感じで書かれると、本当に見てて、あ、頑張ってよかったってなります。皆さんのコメントでここが好き、ここが良かったとかは、本当に編集者、私だけじゃなくてみんなに対してすごくモチベーションにつながるので、いろいろ勉強になるコメントとかもいつもいっぱいあるので、本当にいつも皆さんのコメントを楽しみにしております。チャンネル登録、高評価、コメント、楽しくさ。上がった時にもう少し面白くできたかなとか、そもそもこれ選んだのは合ってたのかなみたいに思うことってあるんですか？それは何回もありますよ。何回もある。自分でもちろん編集もチェックしたのに、出た後に、あ、ここ編集すればよかったなとか、あと収録した後に、あ、この問題じゃなくてこういうクイズにしたらよかったなとか、まあ、そういうのはやっぱり未だにある。でもそれは絶対次に生きるから、今この気持ちを思ったことで次似たようなシチュエーションになった時に、もしかしたらよりいい解決策が思いつくかもしれないから、毎回
じゃあ全部100点満点で非の打ちどころない動画なんですか全部って言われたら、やっぱそんなことはなくて、いつかいつかもう全ての動画100点満点ですって言えるようになる日を夢見て日々ブラッシュアップしているっていう気持ちかな。でちなみに100点満点になる日は多分ないんですそれは分かっててありえないんだけど、まあそれを目標にしている。今大事にしているものは大事にしていきたい。あの芯をぶらしたくはないなと思っていて、大事にしている学びだとか、まあ、もちろん面白いことも重要なんだけど、そういうことはそのまんま大切にしていきたい。でもその上ででも変わり続ける、新しいことにチャレンジし続ける。だからこの動画が面白かったから、じゃあ第2回第3回第4回第5回第6回っていうことではなくて、やっぱ面白いこと新しいことにチャレンジした方が楽しいし、エンタメってそういうことかなって思うから、まあだから、まあ、まずクイズチャンネルにいきなりドキュメンタリーの動画を出すっていうのもめっちゃ新しいことだと思うんだけど、これだけやっててああでもまだそれやってなかったねっていうことをまあ見つけていきつつ、いつも通りだねっていうものも作っていきつつ、まあこういうチャレンジをこれからもどんどんやっていきたい。バランスをまあうまく取りながらやっていけたらいいのかなって思ってますね。お疲れ様です。では今週も企画会議始めていきましょう。1つ目